大人になるほど出てってはみ出しものですから、んと人生論者が語った象徴は鳥になって、綺麗事だけでバカバボロボロの靴を盗んで、デジタル信者が語った少年は風になって、ゆらりくらり太陽町お疲れ様です、ゴリンチューてめちゃくちゃビフォン、僕に感情を嘘で固めたオカミ、うざったいらしいと未爆反テンションカニバリズムを取れば、一つ二つはやめた手で何を描いているんだろう、てめちゃくちゃビフォン、僕に感情を誰か答えてくれないか、アブラビラ